じゃあ我々も向かいますか、クエストに。あ、ご飯はあるかもな、確かに。ねえ、ちょっと聞いてもいい？ん？君のブレイド、変わってるよね。ん？時折キラキラ光る、あれ、何？あ、すごいな、わかるんだ。目立つもの。そうか。話せないこと？いや、そんなことないよ。お、これがその秘密か。おお、範囲広いわけね。ノア君、まだそんなおもちゃ振り回してるのかい？ノポーにもうちょっとマシなもん作ってもらった方がいいんじゃない？おお、聞こえてんのかノア。ケッセル、ノア、まずいよ。ほう、無視ですか。偉くなったもんだなノア。別に無視してるわけじゃないよ。この方が終わってからならいくらでも。で、何の話だっけ？ノア、お荷物のくせに調子こいてんじゃねえ！ヒラヒラと逃げ回りやがって！まだ続ける。お荷物が！しまった！日課寝てな！なんて！組手は終わりだ。せこい真似すんじゃねえ、ゲッセル。数体だけのクソが生きりやがって。なんだって？明日の模擬戦楽しみにしてろよ。これでオープニングのシャープ1の話につながるわけか。ノア、大丈夫？
気にすんなよ。ああいうバカが真っ先に戦場で死ぬんだからよ。別に気にはしてないけど。なるほど。武器を出せないのは事実だから、それはみんなにとって負担でしかないよ。俺は負担だなんて思ってないぜ。ありがとう。嘘でも嬉しいよ。嘘じゃねえって。どこに行く？リクのところ。折れちゃったからね。明日模擬戦だろ。新しい武器作ってもらわなきゃ。これは魔剣ラッキーセブン。ラッキーセブン。遥かな昔、7人のノポンの刀匠が7年の歳月をかけて7種の白鋼から打ち出した。この世に2つとない技物も。魔剣ラッキーセブン。ランツ、お前のブレードでこいつを真っ二つに叩き切ってくれ。もいいのか。後になって壊したから弁償しろもとかなしだぜ。そん時はそん時も、とりあえず今は思いっきりやるもん。なんだよそれ。まあいっか、こいつを叩き切りゃいいんだな。行くぜ。すげえな、刃こぼれ一つしてね。当然も、だから技物って言ったもん。鉄巨神の装甲だって亀切れみたいなものも。これはいいよ。いいよ。それはいらないって意味も。うん、危なすぎる。ふーん。ノアはランツたちが死んでもいいもん。いいわけないだろ。でも死ねって言ってるもん。言ってないよ。戦わないってことは死ねってことも。別にこれで戦わなくてもいいだろ。ならなんでブレイドを出さないの。出さないじゃなくて出せない。嘘も。リクに隠し事はできないもん。ノア、ブレイド出せるもん。出したくないから出さないだけも。リク、おい、本当なのか。ノア、お前、今まで、死んでよくないなら生きるも、生きるためには戦うしかないも、自分だけはとか、それは卑怯も。ま、気持ちはわかるけども。怖いんだ、戦うのがか。リク大人。戦わないと生きていけないこの世界が怖い。そこで生きなきゃならない俺たちが怖い。ノア、やっぱりリクの見込んだ通りの男も。え？確かにこの刀は凄まじい力を持ってるもん。その気になればたくさんの命を奪えるもん。だからその怖さを知る者だけが持つ資格があるもん。ってリクの師匠が言ってたもん。ノア、ブレイドを出せるならそれを応用してこの刀を覆ってみたらどう思う。要するにこれの鞘を作るもん。鞘？普段はそれで戦えばいいもん。そのうちどうにもならなくなるとき、この刀の力が本当に必要になるときがきっと来るもん。そんときに抜き放てばいいもん。本当に必要なとき。そうも。ノアが今の気持ちを忘れない限り、いつかきっとやってくると思うも。俺に使いこなせるかな。こなせなかったら返してくれればいいも。また別のやつ探すも。ああ、そう。そんくらい軽い気持ちで受け取ってくれればいいも。難しいことは考えないも。わかった、ありがたくもらっておくよ。あ、そうだリク。何も。名前変えていいかな。やっぱラッキーセブンはな。ラッキーセブンってのはどうも。ええー。
そりゃそうよ。いざという時に出てくるかっこいいムービーシーンに負け、ラッキーセブンとかやだもんね。それはやだ。それは私もやだ。で、結局名前はどうしたの？え、名前？ラッキーセブン早もん。うむ、言いたくない。もしくは言うと恥ずかしい？いや、恥ずかしくはないよ。恥ずかしくは。なかなかどうして、感動のお話じゃない。感動ってのとは違うと思うけどな。でも懐かしいよ、すごく。この二人は仲いいね。もうこの武器気づいたのミオで二人目なんだぜ。本当？それってすごいこと？かなり。一人目はどんな人？すごい人だよ。俺たちの命の恩人なんだ。あ、あの人か。白金の人がね。ですね。あの美人さんでしょ？あ、この人、この人。スキップタイム。ゲーム内の時間を自由に変更できます。おお。じゃあ、ずっと昼がいいな。なんだ？わ、足跡。やべえかもな。ああ、かもね。やばいって何がですもん？石膏の痕跡だ。コロニー4か。コロニー 4？ 凄腕の軍務長を率いる精鋭揃いのコロニーも、ケベスじゃみんな一目置いているもん。間違いないのか？ここニールの谷だろ。ああ、間違いねえ。なんてことだ、こんなところまで支配域にしているなんて。おっと、揺れてる？地震？いや、違う、あそこだ。でかいですね。要塞じゃないか、これもう。おー、でっか。積んだじゃん。あ、見つけたぞ、化け物ども。操られてる。化け物だって。ノア、あれ、あれはエセル。エセルってあの白金のエセル？知ってたのか？アグヌスでもその名を知らない者は少ないわ。白金のエセル、並ぶ者が絶無と言われる戦人、わずか100人の兵で同時に3つのコロニーを陥落させた話は有名よ。でもさ、エセルだったら。エセルだったらなんだ？エセルは昔私らを助けてくれたんだ。とても強くて優しかった、あのエセルなら。ノア、無駄かもしれないけど。ノア、大丈夫。
うわー、そう見えるの？エセル、俺だ。コロニー9のノアだ。以前コロニー14であんたに助けられたイーケンだって覚えているだろう。コロニー14で助けただと？そうだ。そうか。化け物を助けた覚えなどない。大丈夫じゃないじゃないか。無茶よ。もうごめん、もしかしてと思ったんだけど甘くはなかったな。隠れたか。だが、本当に化け物みたいに見えるようになってるんですね。いい子ね、エセル。ほんと忠実で好きよ。さあ、敵は目の前。死の果てまでも追いかけなさい。決して逃がしちゃダメよ。これはもう変身するしかないんじゃないか。おお、待って、穏やかじゃないね。新手だ、気をつけろ。え？新手は俺が引きつける。え？逃げりゃいいんでしょう。逃げるわよ。次から次へとキリがねえな。避けて。危ないもん。おまけに上からは正確な砲撃。向こうからは見えないはずなのに。なんでマナナたちのいる場所がわかるですもん。瞳か。あの赤い瞳の力だ。それが僕たちの居所を知らせてるんだ。マジかよ。ナンチ、後ろ。くそ。また兵士が。もろともかよ、ひでえ真似しやがる。みんな洞窟まで引くぞ。洞窟って？ここに一案野ざらしだ。あそこなら上からの攻撃は防げる。引いた後はどうする？引いてから考える。らしくないな。余裕ないんだよ。どこへ逃げても無駄よ。ちゃんと見えてるんだから。黒い霧。あら、やんだ、こんな時に霧。うん、ま、この程度ならどうってことはないでしょう。十分終えるもの。なるほど、霧の中だと見えなくなるってことか。うん、早く逃げないと。逃げろ逃げろ。よしよし、やるぞ。片手で押してる。オッケー、逃げよう逃げよう。まだ来る。まずヒーラーから潰そう。ありがとう。
でどうだ。あと1。オッケー。おい、太陽、どこか撃たれたか。いや、じゃあなんだ。敵の様子がさっきと違う。少し変だ。変って？戦闘が始まっても他の兵士たちはフォローに入らない。かっこバラバラに行動している感じだ。気のせいじゃね。最初は僕もそう思ったが。おい、ノア。ああ、俺もなんとなく。確かに動きが緩慢になっている。まさか。黒い霧のことに気づいたのか。光が見えてきたよ。やっとか。ここもきっちり探索しないとな。うわー、天気悪い。左手から逃げられそうだ。うまく追っ手を巻くことができれば。あっ、巻くとは一体。エセル。わわ、でかい。残念だったな。読まれていたのか。エセル、本当に俺たちのことがわからないのか。気持ちの悪い。そのようなおぞましい姿で人語を話すとは、身の毛がよだつと言っている。くそ、やっぱりダメか。おいおい、一体どんな姿に見えてんだよ俺たち。本人に直接聞いてみたら。答えてくれりゃな。もはや逃げ場はない。おお、いっぱいいる。邪魔だか来るな。ゾンビアタック。あー、おはよう。ゾンビアタック。よし、もうゾンビアタックだよ。ゾンビアタック、それしかない。でね、スキルがさ遅いね。この子たまんの、このジョブ、このクラス遅い。せーのよ。あ、ヒーダが全滅した。ダメだ。これちょっとロール変えよう。無理だこのロール、遅い。再戦します。ちょっといい絵で一旦いい絵しましょう。このロールダメだ。遅いの。いや、勝ちます。ヒーラーにするか。もはや逃げ場はない。覚悟しろ。ちょねえ。ちょっとずるくないか今の。まだ何もしてないよ。もはや逃げ場はない。覚悟しろ。戦うしかないか。俺が引きつける。これでもっと相手になるよ。これでもみんなこの人、この人みんなに任せる。俺が引きつける。やってみせる。いくぞ。そっちはダメだって。逃がさないよ。私が相手になるよ。ありがとう。私が相手になるよ。邪魔だとするなら切る。最高のタイミングだ。皆さん、本気で行く。あ、そこだ。
まだやれる。一度下がるべきだ。ちょっと待って、回復避けられるか。よしよし、キャラクター管理どうなんだっけ。逃がさないのはそこだ。人ならざる分際で何人のように振る舞うか。人にも見えてないのか。これでどうだ。回復回復、よし。何、まだだ、まだやれる。回復してあげる。待ってて、嘘、邪魔だかするな。逃げるの。はいはい、回復。避けられるか。やってみせる。よしよしよし、いいよ、いいよ、回避アップ。待ってろ、今回復する。え、誰も入ってない。逃がさないよ。邪魔だせするなら逃げる。そこだ、ここで終わらせる。回復。行くぞ。はい、まだまだ。無理すんな、下がって。邪魔だせするなら、ここで終わらせる。この程度負けられない。はいはい、死んでる死んでる。あ、起こしてる起こしてる起こしてる、任せるよ。はい、はい、はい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 。まだだ、まだやれる。待ってろ、今回復する。逃がさないよ。くらえ。よし、はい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 、来ました。いらっしゃいませ。いや、ヘイト現象とかどうでもいいわ。いい案があるんだ。ヒーラー使ってこう。梅雨払いは任せておきな。続けていくぜ。さあ、もう一丁。この戦法で攻めるべきだ。敵の防御力無視。よし、これにしよう。まずはアタッカー。僕が先陣を切る。強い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 ぞ。ここで行ければいいんだけど、39でしょ。いけるだろ多分。まだまだ。よし、40ぴったり、101でございます。本気で行く。おかわりちょうだい。きた。作戦を考えた。どうしよっかな。この戦法で攻めるべきだ。ちょっくら頭を使ってみるか。いい考えがあるぜ。ヘイト。よし、ここだ。攻撃力アップ、ピヨしていこう。で、最後がアタッカーじゃないと 100% いかないから、回復して、ここよ。4000。
いいよ、いいダメージ出てるよ。オッケー、よし、次頑張っていこう。回避アップ置きます。はい、失礼します。はい、置きました。失礼しました。よし、ちょっと離れます。回復回復回復、回復、はい、オッケー。これが俺の力だ。邪魔だか詰めろ。これでどうだ。はい、置きます。回復キャンセル、キャン入れて、はいはい、ここで終わらせる。この一撃避けられない。勝負してみせる。マイナー、ここだな。はい、回復回復ゲージ、まあ、どんどん下がっていくな。お前たち今置いたばっかやぞ。迅速の整理。はい、回復、回復してあげる。邪魔だか来るか。はい、回復。これが俺の力だ。迅速の攻撃。見切れるか。この一撃避けられない。そっか、2人重なってるとさ。よし、俺たちも息が合ってるじゃねえか。勝負、マイナー。皆さん、よし、いいよいいよいいよ、いい感じいい感じ。削れてる削れてる削れてるよ。はい、回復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 。はい、はい、起こしてあげて。はい、よいしょ。危ない危ない、巻き込まれる。はいはいはい、もうちょっとでゲージ溜まるから、もうちょっとでキャンセルゲージが、ペインアタックが溜まるから、粘ってみんな。回復、はいはい、溜まった。まず回復して、回復してんだ。ディフェンダーのヘイトは 30%。 あ、これまずこれからいこう。よし、まずアタッカー入れてボーナス入れます。オッケーからの回復、でここで一回タンク挟んで、よしよし、うわ、50。ガード負荷ガード負荷、これだな。ここを入れます。よいしょ、回復、これでどうだ。ダメ押しの、帰ってくるね。いい案があるんだ。この戦法で攻めるべきだ。いい案があるんだ。これだな。最初は私。回復して。合わせよう。じゃあ一人で100いってるんだけど。
やっちゃって。おお、強え強え強え、めっちゃ強え。いいぞ、よしよし、よくやったよくやった。あとちょっとじゃん。やった倒した。うパチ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 。強すぎるぜ。さすがに白金を冠しただけのことはあるね。このままじゃまずいですわ。ミオちゃん、わかってるねえ。ダメだ。ダメって。あれは強力すぎる。エセルを殺してしまうかもしれない。でもラッキーセブンの出番じゃないのこれ。お、目が。どうしたの？動きが止まった。私は何と戦っている？もしかしてエセル、俺だ、ノアだ。ノアだと。エセル、仕方ないわね。死生観。もうだから霧って嫌いなのよね。せっかくいいところだったのに。